よちんのビートルザゴーゴー。はい、今回も始まりました、よっちんのビートルズはゴーゴー、2020年3月号 DJ のよっちんです。どうぞよろしく。さて、今回のよっちんのビートルズはゴーゴーでは、関東を拠点に全国に活動展開しているシンガーソングライターのライブ音源から特別にチャレンジしてくれたビートルズナンバーをご紹介しますので、お楽しみに。そして毎回楽しみにしてくださっている方も多い大好評企画のビートルズで遊ぼう、今回で第6弾となるはずでしたが、メンバー多忙のため今回は残念ながらお休み。その代わりといっては何ですが、僕とてっちゃんとで2月に出演してきました大阪市生野区の教会でのライブから1曲お聴きいただこうと思っておりますので、そちらも合わせて最後までお楽しみください。それでは早速参りましょう。 We love the Beatles。それではここで強力なスペシャルスポンサー、イギリスはロンドンに拠点を置くビートルズマガジンをご紹介。ビートルズマガジン、ビートルズ関連ニュースは毎日24時間音源やビデオ、レアな写真や彼らの最新情報など数多く更新しています。さあ、あなたも彼らのページにアクセスしてみてください。ビートルズマガジンはビートルズファンのための最高の情報発信ニュースです。世界中になんと3億5000万人を超える読者を持つ強力なスペシャルスポンサービートルズマガジンをご紹介したところで、早速1曲目をご紹介しましょう。アーティスト名はライフライク。アツシさんという方が現在お一人でライフライクという名称で活動されています。主に関東方面でシンガーソングライターとして活動されており、今回関西ツアーの一環として僕の店ザ・ケーブ神戸に来てくださいました。今回のサポートメンバーはギターが友森翔一さん、パーカッションに松井理香さんが参加。友森さんはかつてレベッカや筋肉少女隊などで活躍されていた方。松井理香さんは関西を中心に数々のアーティストのライブにセッションメンバーとして参加され活躍されている方。ドラムもめちゃくちゃうまかったですよ。アコースティックギター2本とカホンでの演奏、そしてビートルズナンバーは普段演奏されないということで非常に貴重な機会となりました。これはぜひ皆さんに聞いてほしいと思い、今回ご紹介することにしましたよ。早速お聞きいただきたいと思いますが、その前にまずてっちゃんから元曲のうんちくお届けしましょう。てっちゃん。はい、てっせいです。それでは今回もうんちく語らせていただきます。この作品は1967年2月にビートルズが発表した14枚目のオリジナルシングル曲で、両 A 面として発売されたカップリング曲はペニーレインでした。発売後33年経った2010年度版のローリングストーンの選ぶオールタイムグレイテストソング500で、今なお76位にランクインされているという、ある意味モンスターソング。実質的にはジョン・レノンの作った楽曲で、リードボーカルもジョン。ビートルズのサイケデリック期における傑作として非常に評価されていますね。リバプール郊外にあるジョンが幼少期に暮らしていた家の近くにあった救世軍が運営する戦災孤児院をモチーフにしており、ジョンの子供時代、友人らと共にここの樹木が生い茂った庭園でよく遊んでいたそうです。この曲はイギリス版公式オリジナルアルバムサージェント・ペパーズ・ロンリー・ハーツ・クラブ・バンドの先行シングルレコードとしてリリースされましたが、同アルバムには収録されていません。この曲、レコーディングはアルバムサージェント・ペパーズ・ロンリー・ハーツ・クラブ・バンドのレコーディングセッションの初日となる1966年11月24日に開始されたそうで、それは同年8月29日に最後の米国ツアー終了後のバンドとしての初の仕事ということですね。レコーディングはアビーロードスタジオ、4トラックレコーダーを駆使して行われたそうです。制作当初のタイトルは It's Not Too Bad。 これも何やら意味深な感じですね。レコーディングは5週間、制作時間は45時間を要したという。この作品は3つの異なるバージョンが作成され、リリース版ではその中からキーとテンポが異なる2つのバージョンを組み合わせて完成させています。プロデューサーのジョージ・マーティンとレコーディングエンジニアのジェフ・エミリックは
第7テイクと第26テイクのキーとテンポが異なる2つのテイクをつなぎ合わせるという困難な作業を行ったそうで、ジェフはテープ速度コントロールを使って第7テイクのテープ速度を上げ、第26テイクのテープ速度を下げることによりキーと速度の違いを補正してつないだというもの。現代だったらパソコンで簡単にできてしまいますが、当時は神業ですよね。2つのテイクのつなぎ目は2コーラス目の冒頭の歌詞 Let me take you down cause I'm going to の I'm と going の間のようです。さて、そんな作品をアコースティックでアレンジしてきてくれた Life Like Atsushi さんたちの演奏、楽しみです。 Here we go。 さあ、それでは Life Like Atsushi with 友森翔一、松井理香の3人によりますライブ音源からお楽しみください。 Strawberry Fields Forever です。 Here we goLet me take you down, cause I'm going to Strawberry Fields. Nothing is real, nothing to get hung about. Strawberry Fields forever. Standing on the sea, it's getting hard to be someone. It's all myself. It doesn't matter much to me. Let me take you down, cause I'm going to Strawberry Fields. Forever, Strawberry Fields.
ライフライクアツシ、ウィズ友森翔一、松井理香の演奏でストロベリーフィールズフォーエバーお聴きいただきました。さて、それでは冒頭でもお話ししました通り、今回お休みのビートルズで遊ぼうに代わって僕とてっちゃんの演奏をお聴きいただきましょう。大阪市生野区の聖和教会で毎月開催されている巷のライブに毎年2月出演させていただいております。今回お聴きいただくこの曲も超有名曲。それではお聴きいただきましょう。僕とてっちゃんのユニットザ・ビートルスケッチの演奏でオールマイラビング、お聴きください。どうぞ。Close your eyes, I'll kiss you more with you. Remember, I'll always be with you. I'll be right, I'm away, I'll ride home every day. And I'll spend all my life with you. I'll pretend.とてっちゃんのユニットザ・ビートルスケッチの演奏でオールマイラビング、お聴きいただきました。さて、今回はライフライクアツシさん、ウィズ・トモモリ・ショウイチさん、松井理香さんのストロベリーフィールズフォーエバー、そして僕とてっちゃんのユニットザ・ビートルスケッチのオールマイラビング、ともにアコースティックサウンドでお届けしました。いかがだったでしょうか。アコースティックもなんかいいでしょ。お手頃なんですけどね。でもね、奥が深いんですよ、これアコースティックって。まあ時々てっちゃんとの演奏もこの番組で聞いてもらえたらなと思っております。もちろんビートルズで遊ぼうも次回以降楽しみにしておいてくださいね。ということで、そろそろエンディングです。世界中で国境を越え、世代やジャンルを超えて愛され続けるザ・ビートルズ。彼らの楽曲は彼らを愛する人たちの共通の言語と言っても過言ではないでしょう。彼らにインスパイアされ楽器を持ち、彼らの歌を歌う者同士ならとてもシンプルに心を一つにできる。いやー、ビートルズって本当に素晴らしいですね。よっちんのビートルズは55、今回はここまで。また次回をお楽しみに。エンディング曲ラスクラテの演奏する竹内まりやさんのマージービートで歌わせておバックに。 See you next time! バイバイ。